どうもわっちゃんです。今日はですね、バッティング手袋を紹介していきたいと思います。草野球人っていうか、野球人バッティング手袋買いがちっていうところで、まあバッティング手袋って消耗品なんで、やっぱどうしてもね、ストックが増えていくと思うんですけど、今日はね、ちょっと一個ずつ紹介していきたいと思います。で、皆さんにまず質問なんですが、まあ、バッティング手袋のこだわりっていうところ、皆さんはありますでしょうか？これね、人それぞれあると思うんですけど、僕はですね、手袋サイズが S サイズなんですよね。だいぶちっちゃい。ジュニア用でも入るぐらいなので、まあ、まずこの、S サイズ、XS サイズ、小さいサイズが展開されてるかどうかっていうところが、まあ一番大事なんですけど、まあ、あんまりね、こう、初めはこだわりなかったんですけど、やっぱいろんなメーカーさんでいろんな特徴を使うことで、まあちょっとずつこだわりは出てきたかなっていう感じなんですけど、まあそれはちょっとね、バッティング手袋紹介しながら話していきたいと思います。ということで、皆さん、早速やっていきましょう。チャンネル登録よろしくね。まあ、僕、大体ね、スラッガーのこの、なんて言うんですかね、これ。バッグ？あ、ポーチか。スラッガーのこのポーチで、グラブボックスさんで買ったんですけど、まあ、ここに結構、走塁用手袋とか、バッテとかを入れてます。試合中やったらスマホとかね、入れたりしてるんですけど、これ結構便利です。ハイサイズメンバー結構持ってるんですけど、財布入れたり、貴重品入れとしてベンチに置いてる人もおれば、まあこういう風に野球道具入れたりとか、選手もいるんで、まあ結構大容量で深いんで、何でもね、便利に使える道具やと思います、これ。これはまあさておき、じゃあ早速本編。じゃあ一つ目、こちら。S ボルタバッティング手袋。これ確かね、S ボルタさんがインスタ立ち上げてすぐ気になって購入させてもらったんですが、まあ、特徴としては低価格で高品質。まあ、それがちょっと気になってね、購入したんですけど、今ね、ちょっと、まあ、改良されてると思うんですけど、これは初期型というか、まあ、初期の時の、バッテですね。はい、こんな感じで、まあ、どっちかというと固めで、まあ、フランクリンのような、ここ、握り込む時は、こう、メッシュ素材になってるんで、こう、ちょっと伸びるという感じで。で、まあこれね、結構僕、近鉄ユニの時に使ってるんですけど、ちょっと驚いたことが、確かね、4000円以下ぐらいで購入したんですよね。だいぶ安いじゃないですか。で、本革で、松ヤニとの相性結構僕、いいなと思ってて。バット握るとき、松ヤニスプレーするんですけど、その時のこの密着感が、結構気に入ってます。バッティング手袋、まあ素材かもしらんけど、こうくっつきすぎてバットが離れないっていうバッテもあるんですけど、程よく粘着あって、こう自然な粘着感。スイングした後、バット取れへんとか、そういうなんか素材みたいな他メーカーであると思うんですけど、これはそんなことなくて、自然にグリップ力高まるので、松ヤニとか木製バット使う人は結構相性いいと思います。で、何より低価格で、このクオリティやったら、マジ全然あり。これハイサイズカラーでね、赤と白で。買いました。皆さんぜひ、インスタチェックしてみてください。二つ目いきます。二つ目。アシックス。バッティング手袋。これですね。アシックス。最近ニュースになりましたが、まあ、アシックスがこう、野球業界、ジューズ以外は撤退するっていうことで、もしかしたら、貴重なバッティング手袋になるかもしれません。去年の忘年会で、ビンゴの景品で、ミスタートスから、いただきまして。これね、アシックスさんの特徴なんですけど、ベルトがね、ま、逆なんですよね。通常はこういうベルトなんですが、アシックスのバッテは逆なんですよね。ベルトが、こう、ストレスなくはめれるっていう構造やったと思います。はい、これ、赤、ネイビー、かっこいい。これもね、大体近鉄ユニの時に使ってますね。まあ、これどっちかというと、こう、柔らかめで、ちょっと薄めって感じなんですが、まあ、こことね、素材が違うんですよね。こうちょっとブツブツ、凹凸あるレザーで、こう素材が違うので、耐久性も良さそうな感じです。これもこう握りやすいですね。薄いバッテ好きな人は結構好きかもしれません。じゃあ三つ目じゃん。こちらちょっとね、名前があるんで伏せますが、スラッガーのバッティング手袋。これね、めちゃくちゃかっこいい。白と金のバッティング手袋で、まあ、差し色にね、トゥループロフェッショナルって書いてます。練習会の時に参加者の方からいただきまして、これね、質感がね、素晴らしい。こんな感じで、むちゃくちゃ柔らかいんですよね。まあ、もしかしたら既製品じゃないんかなっていうのはあるんですけど、しっとりしてて柔らかめで、まあ、めちゃくちゃ薄いかって言ったらそうじゃないっていう感じで、こう、ちょっともちもちしてる系ですね。どっちかっていうと。これ結構、ちょっと使うのもったいないなと思って使ってなかったんですけど、こう見るとめちゃくちゃかっこいい。スラッガーさん結構派手なバッテ結構多いんで、スラッガーっていう
名前を聞くとね、グローブとかそういうイメージありますけど、バッテもねすごく品質いいので、デザイン性がかっこいいんでちょっと要チェックですね皆さん。4つ目、こちらです。ミズノパワーク。以前練習会させてもらった時に視聴者さんがプレゼントしてくださいました。ありがとうございます。これミズノプロパワーク、これね、直営店限定って言ってたから、こんな感じでめちゃくちゃかっこいい。で、僕パワーク、ミズノのメーカーあんまり使ってないんですけど、草野球始めた時に多分ミズノプロ、なんかウルトラワーみたいなやつ使って、まあ、その質感にやっぱ似てますね、パワーク。ミズノといえば、モーションワークとパワーワークってあると思うんですけど、まあ、パワーワークはこう、どっちかっていうと、かっちりハマるバッティング手袋っていう感じで、モーションワークはちょっと柔らかめ。これはね、好き嫌い結構あるみたいで、ここはね、シリコンになってるんで、グッて握った時に、力しっかり伝わってる感もあります。はい、こんな感じ。これでもやっぱかっこいいな。ウルトラマンみたいな、ほんまに。で、サイズもね、S サイズなんで、めちゃくちゃ、サイズ的にもぴったり。視聴者さんがこうプレゼントしてくださるのはとても嬉しいので、まあ、先日の試合も使いましたし、まあ、これからも、取っておくんじゃなくてしっかり使っていきたいなと思います。ありがとうございます。はい、最後はこちら、フランクリンバッティング手袋。これはね、最近動画出たと思うんですけど、スポタカさんで購入しました。最近のフランクリンは結構柔らか感がアップして、とても握りやすくなったなと思います。松ヤニスプレーととても相性がいいんで、もう結構使ってますね。まあ、耐久性いいかって言われたら、正直、そこまで良くないと思うんですけど、公式専用とかな感じで僕は使い分けてます。やっぱどうしてもね、松ヤニスプレーつけると、やっぱ相性いいバッテと悪いバッテがあるんですよね。そこをちょっと最近こだわりになってきたなと思います。はい。なんでこう、程よく密着するけど、バッと離したい時はすぐ離れるみたいな感覚があるバッテがやっぱ好きですね。やっぱ本革が好きですね。あんまり合成比較みたいなのは、あんまり使ってないし、あとなんかその、加工されてるもの、グリップ力上がりますみたいな、加工されてるものは僕はあんまり使用してなくて、まあ基本は本革でプレイしております。チャンネル登録よろしくね。ということで、今回はこのバッティング手袋の紹介でした。まあ、皆さんのもし、こだわりとか、おすすめのバッティング手袋、もしあれば、コスパでもいいですし、品質でもいいですし、デザイン性でも、何でもいいので、あなたが思う、推しバッテ、あれば、ぜひコメント欄で教えてください。ということで、今回はこのバッテの紹介でした。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。お気に。ワンチャンネル。